パフォーマンスを上げたいならいつでも万全な体の準備が必要。いち早く自分の体の不調に気がついたり、いつでもベストな状態を保つには、まずは自分の体の状態を知ることが大切。自分の体を自分で整えて、セルフマネージメント能力が高まったら、パフォーマンスだって自然に上がるもの。セルフケアで怪我や不調のない体を目指しましょう。